ご神君。一つ。神は我が本体の親ぞ。信心は親に孝行するも同じこと。神は人間だけでなく万物の親であることは言うまでもないことである。信心は親に孝行するも同じこと。ここのところをいただく以外はない。どうぞ完全なる氏子にお取り立てくださいとただ願うよりなし。またその精進よりなし。私ども人間がさまざまな問題を難儀を抱えています。その問題の元を作り出すものというのでしょうか。そこには欲が絡み合っていることに違いはありません。ではその欲を取り除いてしまえば全てが解決するのかというと、確かにそうかもしれませんが、人間から全ての欲を取り除くということはよくありませんね。それこそ今朝のご理解ではありませんが、親に孝行するも同じことさえと、親に孝行したい、これも欲でしょう。その親に孝行したいという欲が持てなければなりませんけれども、そういう親に孝行したいという欲まで取り除いてしまったのでは何にもない、元も子もありませんね。私にもたくさんの欲があります。その欲が神様から許されての欲なのか、私の個人的な我欲なのかの見極めが大切だと思いますね。そしてその我欲を外さなければなりません。しかし神様から許されての欲、あるいは神様から持たされた欲、こういうものは持たなければなりません。いよいよその欲が膨れてこなければなりません。その一つの欲は人を助けたいという欲ですね。こういう欲はいよいよ募ってこなければなりません。しかし私どもが何かをしたいとか、あれを食べたいとか、これを飲みたいとか、いわゆる我欲になるもの、お金を貯めたいとか、そういう我欲は取り除いていかなければなりません。ではその我欲をどうやって取り除くのか。これは許された欲だ、これは我欲だ、これは取り除かなければというその見極めをどうするのか。まずは私どもの中でこの欲は、今持っているこの欲は我欲だろうか、神様から許されているのだろうかと問いかける心を持つことがいると思いますね。そしてまずは神様に、これは我欲でしょうか、それとも許される欲でしょうかと神様に問いかける、お尋ねする、その姿勢がまずいると思いますね。そして次に神様からその手応えをいただく。これは許されているなとか、これは許されていないな、我欲だなという、そういうものを手応えをいただけれるようにならないといけませんね。そこのところを師匠のもとで信心の稽古をさせていただいておりますと、成り行きの中に神様が教えてくださる、感じさせてくださるものですね。よく教えていただきましたが、例えば今から映画を見に行こうと思う。そして
バス停に行く。そしてバスが来る。それがちょうど映画館のある方向に行くバスだったら、ああ、これは許されているな。神様が今日は映画を見ていいとおっしゃっておられるな。と思い、映画を見に行けばよいと。しかしそれがもし反対のバスが来た。そしたら、これはどうもリズムが合わないなと。これは今日は神様からお許しをいただいていないなと思い、それは我欲と思い、映画に行くことをやめることだといったようないただき方ですね。そういういただき方を一時が万事の上にしていく。どこかに行こうとする。車を運転する。走らせたらシグナルが赤だ。また次のシグナルが赤になった。また次も赤になった。どうもこれはリズムが合わないな。これはどうも何か神様からストップをかけられているようだな。と思い、これは我欲だと、我欲だと思い、やめたがよかろうということになるわけですね。それが次から次に青に変わったということであれば、これは神様から許されているなという感じがいただけれるわけですね。そういう神様から許されての欲は、これは持たなければなりません。けれども、これは我欲だなと思うもの、思われるものは取り外していかなければならないということですね。まずはその欲が許されての欲なのか、我情我欲の我欲なのかを見極めようとする思いが大切だと思いますね。今日は面白いお夢をいただきましたが、何かお夢の中でスケジュール表を作れというような毎月のスケジュールですね。そこに何月何日は何があるときっと書き込むのでしょうね。どこにどうつながるのか分かりませんけれども、そのスケジュールを立てるというか、何月何日はと何日は教会の月例祭がある。だからこれには必ずお参りしようとか、何月何日は御大祭だからここにはお参りしようと。その計画を立てる。その計画を立てる中に、いわばやはりそこにも欲が絡むわけですから、これは許されるのだろうか、許されないだろう、その許されない欲だろうかと吟味してみる必要がありますね。そのためにもやはり計画表を作るというのは必要なことかもしれませんね。その自分が計画したものが許されてのものなのか、我欲によるものなのかを吟味することができますからね。またその計画をするからにはそこに準備もしなければなりません。さあ明日はお祭りだ、御大祭だ。それならば仕事の休みももらわなければならないためには、その前から準備をして会社から仕事の休みをもらえれるような段取りもつけなければなりませんね。そういう準備をするためにもやはりスケジュールをつけなければならないような気がいたしますね。そしてそれが我欲によるものなのか、神様から許されてのものなのか、それをはっきりさせる。
吟味するためにも、今日は何かしら一月のスケジュールをつけろと、そういうお夢をいただきました。どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。